街の玄関ドア屋さん。風が強い時に玄関ドアが風に煽られ驚いたことはありませんか？重い玄関ドアが急に制御できない状態になるととても怖いですよね。人や物にぶつかり、怪我をしたり、壊れてしまったりすることもあります。強風の影響を受けた玄関ドアは、開閉時の動作が悪くなってしまうことがあります。玄関ドアが強風によって振動すると、部品を固定しているネジなどが少しずつ緩み、日常の生活にまで支障をきたしてしまうかもしれません。開け閉めがしにくくなるだけでなく、気密性が悪化し、建物の断熱性を損ねる原因にもなります。また、強風時には重いものでも飛んでくる可能性がありますので、ドアやガラスの破損に注意しなければいけません。玄関ドアにダメージを与えないよう、台風などの強風時には、ドアノブをしっかり握って開閉する。ドアを閉めた後、ラッチのかかりを確認するなど意識するようにしましょう。玄関ドアの上部についているドアクローザーは、玄関ドアを安全に使う上で重要な機能を備えています。主な機能は、玄関ドアが勢いよく開閉することを防ぐことです。経年劣化でネジが緩んだり、油漏れが発生したりしていると、正常な役割を果たせません。長年使用している玄関ドアは、開閉を繰り返すことで、どうしても長板などのネジが緩んでしまいます。玄関ドアの破損や怪我などにつながらないよう、ドアクローザーと合わせて台風の前などにはチェックしましょう。強風の発生時には、玄関ドア付近にはなるべく物を置かないようにしましょう。強風に煽られて玄関ドアにぶつかったり、逆に玄関ドアが風に煽られて物に当たったりすると非常に危険です。玄関ドアは経年とともに必ず劣化します。不具合が出始めた玄関ドアは強風の影響を受けやすく、またさらにそれが不具合を大きくする原因にもなります。玄関ドアに不安やお悩みをお持ちなら、玄関ドアの交換リフォームをご検討ください。町の玄関ドア屋さんは、ご自宅の玄関ドアの症状を確認し、ご希望に合わせ最適なドアリフォームをご提案いたします。ぜひお問い合わせください。町の玄関ドア屋さんは、玄関ドアリフォーム専門店です。点検、調査、お見積もりは無料でお受けしています。玄関ドアについてお困りのことがあれば、お気軽にお問い合わせください。